昼過ぎまで厚い雲に覆われていた札幌中心部ですが、この時間もよく晴れています。そして今風が5メートルということもありまして、空気は随分やはり冷たく感じますね。札幌ではこの後明日の朝にかけて7度くらいまで気温が下がっていく予想です。まず午後6時現在の道内各地の気温から見ていきます。この時間一番高くなっているのがご覧の函館ですね、 14.3 度、そして札幌では 11.1 度、旭川 11.8 度、そして網走では 8.6 度などとなっています。まあ、今日はこのような気温でしたけれども、明日、明後日ですね、気温が上がっていきそうなんです。はい、各地の気温の変化見ていきます。札幌、旭川、網走の3地点それぞれ今日日中の最高気温は平年を下回る気温でした。それが明日、明後日とこんな感じになっていきそうです。右肩上がりに上がっていくんですね。はい、各地20度以上ということになってきそうなんですよね。特に今ご覧のこの網走ですが、明後日日曜日の22度は7月下旬並みの気温ということになります。夏の気温ですね。はい、ただこうして気温は上がっていくんですが、ちょっと天気が心配なところもありますので、空ナビで見ていきたいと思います。土日の天気のポイントはこちらです。まず土曜日晴れてお出かけ日和になりそうです。一方で日曜日なんですが、午後から雨というところも出てきそうです。まず明日の札幌県の予報から見ていきましょう。明日の札幌県、朝からよく晴れそうです。風も穏やかで洗濯日和になるでしょう。大きな洗い物もよく乾きそうです。この土日、洗濯物は明日土曜日がおすすめです。その他の南西部の地域も見ていきたいと思います。おおむね晴れの天気になるでしょう。絶好の行楽日和になりそうです。日中のお出かけはセーターやカーディガンくらいで良さそうですね。ただ千歳や倶知安では朝の最低気温1度の予想なので、朝早い方は寒さ対策をしっかりするようにしてください。続いて北部です。1日を通して晴れそうです。稚内では日中10メートル近い風が吹くため、洗濯物の外干しはしっかり止めておくようにしてください。そして霜に対する農作物の管理にも注意が必要です。続いて東部の予報見ていきます。各地で晴れの天気になりそうです。釧路や根室の周辺では朝に霧がかかりそうです。車の運転ご注意ください。そして根室の周辺では紫外線が明日は強い予想になっていますので、外出するときは対策をするようにしてください。しっかり帽子とかかぶった方がいいかもしれませんね。そうですね。そして気温ですけれども、今日よりも上がるところが多いということでしたね。はい、明日日中の最高気温見ていきたいと思います。各地で平年を上回って20度以上になるところもある見込みです。名寄、北見、帯広では21度、札幌、岩見沢、中標津では20度の予想。広く5月の下旬から6月並みの気温になりそうです。そして明日朝の最低気温ですが、今朝より2、3度高くなるところが多くなりそうです。ただ道東を中心に0度前後になるところもありそうです。朝と日中の気温差大きくなりますので、服装で上手に調節するようにしてください。まだまだ朝はストーブあった方がいいかもしれませんね。はい、そしてこうして明日は気温が高くてよく晴れそうです。外出する方も多いと思うんですが、そんな時に心配なのが紫外線の強さ。はい、こちらに札幌の紫外線の強さをまとめてみました。赤い点線で囲んであるところが今月5月の紫外線の強さです。まあ、初夏から夏にかけてはやはり強いんですが、春先から少しずつこう強くなり始めて、5月というのは日に日に紫外線強くなっていく時期でもありますから、油断もせずに日焼け止め、帽子、サングラスなどで対策をするようにしてください。続いて週間予報です。はじめに南西部、日曜日は湿った空気が流れ込むため天気は下り坂。お昼前後には道南方面から雨が降り出して、夕方頃には札幌の周辺でも雨になりそうです。ただ気温の高い状態は続いて土曜日と同じくらいになるでしょう。続いて北部と東部です。黄色い枠が25度以上の夏日の予想です。来週水曜日の旭川、夏日になりそうですね。はい、そして日曜日なんですが、道北やオホーツク海側では晴れて、旭川と網走では22度の予想。そしてマークにはないんですが、日曜日の太平洋側、雨の可能性もありそうです。月曜日広く曇りの天気になって通り雨があるかもしれません。さて明日から過ごしやすい気温の日は続きますが、朝晩と日中の気温差は大きくなりますので、体調管理に注意するようにしてください。